冒険が始まり、新たなエリアにたどり着いたモズク。しかし、そのエリアには来る者を誘惑する紫色の花やモンスターが生息していたのであった。長居すぐと危険そうなため、次のエリアに向かったが、今回はどんな出会いが待っているのだろうか。こんにちは、まずくです。皆さん大変お待たせしました。悩みに悩みすぎて前回との間が空いてしまったんですけど、今回は誘惑の森の続きのエリアを作っていきます。第1話から冒険が始まって RPG には必須の森も冒険し終わったということで、次に来るエリアは間違いなくこれでしょというものを作りました。皆さんも前回からうすうす気づいてたと思うんですけど、はい、今回は村を作っていきます。で、早速作っていきたいんですけど、その前に誘惑の森の休憩エリアを少し変えたのでご紹介していきます。手前と右側に崖を追加してさらに森っぽくしました。で、メインの場所と比べて崖の段数と木を少なくしたことで、より森の出口っぽくなったかと思います。では、今回作るエリアまで移動して早速作っていきます。どうぞ。ではまず今回作るエリアをざっと歩きます。右上には案内所があるんですけど、とりあえず村から直接見えないように崖とお城の壁で囲いました。で、今回の村は冒険が始まって最初にたどり着く村ということで、質素な感じプラス民族っぽさを出して作っていきます。なのでまず最初に前回までのエリアとは違って人の手が加わっている感じにしたいので、砂を出現させる魔法を使って地面を変えます。はい、全体はこんな感じです。崖のすぐそばはエリアのつなぎ目になるので草地のままにしておきました。で、後ろ側の砂と草地の境目はそんなに気にならないんですけど、手前の段差と草地と砂の境目は気になるので、お借りしたグレーチングの前デザインをタイルとして使って境目をなじませます。では次は村の入り口となる部分に木を植えて、家具や建物を建てる時の指標にします。画面の真ん中より上に建物を建てたいので、先に分かりやすいよう西部の街並みで建物を作ります。西部の街並みの間は6マス空けて、さらに1マス前に出しています。はい、全体はこんな感じです。建物を建てるところに目印として Y デザインを敷いておきました。これが遠くてもぼんやりするし、近くても圧迫感を感じるので、本当にこのカメラを開いて確認する方法大事です。で、今回はお家を3軒建てるので、真ん中のお家を建てるための砂も敷いておきます。さらに建物が隠れすぎない程度に木も植えます。では建物を出現させる魔法も覚えたので3件出現させます。はい、こんな感じになりました。あえて左右のお家は縦に1マスずらして、真ん中のお家もヤシの木よりも右側にずらしています。今回の村は基本的に左右対称で作るんですけど、全部をきちっとしてしまうとなんだか物足りなく感じそうなので、あえて変化を出しました。では次なんですけど、おそらく皆さんお家と砂の境目が気になったと思うので、期待にお応えしてなじませていきます。お家の横は行商っぽくしたいので、樽や木箱、カーニバルカゴを使って行商を作っていきます。
はい、どうでしょうか。手前に高さのある家具を持ってきたことで境目が気にならなくなったと思います。では次は地面ののっぺりさをなくすためにお借りしたウッドデッキの前デザインを敷いていきます。で、綺麗に敷いていくとまたのっぺりしてしまうので、ちょっと雑に敷いて、敷かなかったところには光苔を敷きます。光苔を植えます。全体はこんな感じです。光苔をちょっと植えただけで雰囲気が出てきたと思います。でもまだまだ物足りないので、もっと家具を足していきます。このままだと普通の村なので、光苔の岩だったり、怪しげな大釜だったり、今回は埴輪も使います。実際には3軒しかお家がないんですけど、埴輪をいくつか置くことで、この村にたくさんの生き物が住んでいるように感じるかと思います。ではもうちょっと家具を足していきます。アクセントに噴水を置いて、奥のお家の前にはカーニバルのフラッグ、周りには樽と木箱を置いて、砂と草地の境目をなじませます。全体はこんな感じになりました。ある程度家具を置き終わったんですけど、手前側がまだ物足りないので木を植えてもりもりさせます。次は手前側に家具を足していくんですけど、手前側だけカーニバル家具がなくて全体のバランスが取れていなかったので、カーニバルの屋台を置いて、その他の空いているところは木箱で埋めます。さらにタイルの上に西部の街並みを置いてエリアの奥行き感を出します。はい、全体はこんな感じです。主張が激しい家具ばかりを置いてしまうと、どれを見せたいのかがわからなくなってしまうので、今回はカーニバル家具と噴水以外は素朴な家具を使ってバランスを取りました。さらにスピーカーを隠して島に合う音楽を流しておきます。次は村の前の砂浜を作っていきます。まずは村から続くウッドデッキを敷いて、砂浜にも行商を作りたいのでラグを敷きます。では次は家具を置いていくんですけど、左側の行商はアンティークな地図や看板を使って情報を売ったり変えたりするお店。右側はモンスターから出たアイテムを売ったりできるお店っぽくしていきます。で、さらに村と同じく自然いっぱいな感じにしたいので、ヤシの木を左右に植えて、光苔の岩と光苔を使って緑を増やします。はい、全体はこんな感じになりました。で、これだけでも十分なんですけど、人気がなさすぎるので、砂浜に埴輪たちをおしゃべりさせておきます。次は砂浜のエリアとエリアの間を作ります。アリ塚や岩に見立てた洞窟、大きなつる、光苔の岩を使って行き止まりにします。全体はこんな感じです。あと、草地の出っ張っている部分がまだ空いているので、ここは道しるべやタグなどの馴染みのいい家具を置いて埋めておきます。次は誘惑の森と村の間を作っていきます。実はこのエリアのつなぎ目のせいで完成するまでにすっごく時間がかかってしまったんですけど、崖を増やしたり減らしたり、崖ギリギリまで砂浜を敷いたりとか、いろいろ試した結果、お家の後ろからぐるっと回る形で獣道を敷くという形に落ち着きました。
で、獣道は一本で続かせて、細いところや太いところを作ってぐねぐねに敷きました。歩くとこんな感じです。次は歩く場所が隠れすぎない程度に木を植えてもりもりさせます。で、さらに空いたところは低木や光苔を植えて、崖にはつるをかけておきます。あとはこのつなぎ目から村が近そうな雰囲気を出したいので、樽や木箱を置いておきます。で、ここ注目。お借りした魔法陣のマイデザインと石碑を裏向きに置いてセーブポイントを作ってみました。どうでしょうか？セーブポイントっぽく見えますかね？で、最初スライムランプを使おうと思ったんですけど、置いてみたらすごい浮いて、で、次に手がかりの彫刻を使おうと思ったら石の下の支えの部分が気になって、最終的にこの組み合わせになりました。これからいろんなエリアに登場させようと思ってます。で、次に獣道を歩いている時に後ろのエリアが見えないようにしたいので、崖の上に西部の街並みで建物を作って、中途半端なスペースには滝を作っておきます。全体はこんな感じです。建物と滝のおかげで向こう側が気にならなくなったと思います。次は獣道から村の入り口につながるエリアを作っていきます。で、今回思ったよりも広範囲な島組になっているので、まだ作るんかいと思った方、すいません。もうちょっと作らせてください。はい。ということで、このエリアはシンプルに西部の街並みとカーニバルの屋台を使って作っていきます。で、屋台の中は木箱をランダムに置いていってます。全体はこんな感じです。重厚感のある家具だけで作っているので、斜めからでも写真映えするようになりました。で、さらにエリアの入り口っぽくカーニバルのフラッグと看板を置いて、西部の街並みの終わりに木を植えてなじませておきます。全体を見てもらうとこんな感じです。光苔と埴輪たちも追加して少し賑やかな感じにしました。次は隣のエリアの境目を作るんですけど、崖と滝をエリアの端から端まで作るので、せーの、早送りタイムスタート。はい、全体はこんな感じです。こんな場所 RPG にありそうだなと思って、大きな滝をエリアの境目に作ってみました。っていうのと、村を崖で囲ったことでモンスターから守られている感じにもなったかなと思います。次は残りの砂浜を作っていきます。まずは隣の砂浜と同様、道を敷いて村とつなげます。もうこのエリアは次のエリアとつながる場所になるので、シンプルにヤシの木と樽やアリ塚を置いて埋めておきます。最後に埴輪を置いて、これで今回のエリアは完成です。
かがでしたでしょうか？今回は3P初の建物を使った島繰りをしてみました。村に着いたところで一旦冒険の区切りで、次からは雰囲気が変わった島繰りが続いていくかなと思います。ちなみに次の動画は今回作った3軒のお家のレイアウト動画です。どのお部屋もこだわったので、ぜひ次回も見てくれると嬉しいです。最後まで見ていただきありがとうございました。よければ高評価、チャンネル登録、コメントもお待ちしております。ほいじゃあ。